はい、お願いします。はい、皆さんこんにちは。今日の成果体験はモンブランです。お楽しみに。普通のモンブランじゃなくて相葉流ちょっとおしゃれにアレンジしていきますんで、皆さん一緒に楽しみましょう。待ってまーす。